甘沢リトです、よろしくお願いします。リトペロリンことカナメリンです、よろしくお願いします。ペロリン、皆さんどうもこんばんは、フリカミリンです、よろしくお願いします。ということで今日は、ね、スタジオにはこの6名がいるんですけれども、本日ちょっと愛香小杖ちゃん、小杖小杖、あと藤崎彩音ちゃん、ピーキー、そしてコバとリアちゃん、リアピー、この3人が欠席なんですけど、今コメントになんかリアピーいなかった？ね、おった。リアピー、ありがとうございます。もしかしたら他のメンバーもこっそり見ているのかもしれないのですが、ね、スタジオはね、ちょっとこの6人だけど、この気持ちは9人でみんなでお届けしたい。なんと今日は発売日ということで、出ましたよ。今日ですね、この当日素敵な日に、Amazon Music Studio 東京より生放送でお届けしております。わー、ありがてぇ、ねぇ、ね、これいいなぁ、いいだろう、羨ましい、私が持っている、欲しい、欲しい、私あれらしいよ、角が丸いから、アプリのアイコンらしい、ね、アプリのアイコンっていう、かわいい。皆さんもあのあれですか、アルバムはゲットしてくださってますかね。高い、ね、発売日もう接着日にも早くもゲットしてくれた方もねいらっしゃるみたいなんですけれども、とうとう今日発売日ということで、きっと皆さんがゲットしてくれてるんじゃないかなと思っております。あ、嬉しい、ね、なんか今日はね、記念だからすごいスタジオ、素敵なスタジオに来させてもらったよ。しかもアマゾンつったらもう我々めちゃくちゃお世話になってるから、マジでありがとうございます。アマゾンプライムがないと生活できないの私も。そう、この間リト君、ね、誕生日だったから私誕生日プレゼントにアマゾンで収穫買ったんですよ。すごい、めちゃめちゃ美味しい、美味しい、お米が揚げてる、お米が美味しいです。ありがてぇ、ありがてぇ、それもあるし、あのね、はい、私もやってるチーチもアマゾンだから、そうなんだね、お世話になっております。私もだって家のテレビでみぎちゃんのチーチ見てるもんね。見てます、見ちゃう、見てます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 。そんなわけでも生活に欠かせないアマゾン、ありがたいです、ね、そんな感じ、ありがとうございます。そう、さっきアマゾンミュージック見たらね、あのアルバムも配信されてて、ありがとうございます。あのね、数日この何日かはリリースイベントを開催していましてね、みーちゃんも含めてみんなでやってきましたけれども、参加してくれてる方も今コメントとかくださってるのかしらね。あ、いるかな、いるかな、コメント大画面で今モニターでね、見えるぐらいなので、ぜひぜひコメントたくさんください、見ておりますよ。あ、みんな足綺麗だな。そうなんです、そうだなんだこれ。嬉しい、たくさん通所撮ったよって言ってくれてありがとう、ありがとうございます。まだね、もうちょいちょいだけあのインスタイベント参りますのでね、どっかでお会いできたら嬉しいなと思っております。先日ツアーも無事に終わりまして、ここにやってきました。おいで、いや、どうでした皆さん、全国ツアー、なんか新体制になってから初めてだったからさ、あのひなちゃんとか初めて飛行機乗ったって言ってたしね。そうなんですよ、初めて飛行機乗るから気軽に言ったら、もういろんなスタッフさんメンバーが、え、姉ちゃん初めて飛行機乗るんだってね。もうね、こっちは慣れたもんだからね。そうなんだよ、楽しかった。伊藤くんもさ、あの福岡の方行ってさ、今度秋のツアーでね、宮崎行きましたね。そうだね、凱旋初めての、すごい楽しみ、ドキドキしています。宮崎行ったことないし。あ、そうだよね、暑いもんね、日差しがね、刺さっちゃうから、みんな気をつけないと、本当ね、ちょっと日傘みんなでね、そう買って必須アイテム、確かに、秋とはいえ、そうだよ、本当、暑いからね、日差しもりもりかもしれぬ、皆さんもね、ぜひ予定開けて会いに来てもらえたらとっても嬉しいなと思っております、今日はね、ニューアルバムデイパークを中心にいろいろみんなとお話ししていきたいなと思っております。まずはデイパーク、あのね、まだ実はゲットできてないんですよ、今お仕事かもしれないからまだね、あ、そっか、駆け込めてない、あの荷物を受け取れてないっていう人もいるかもしれないので、改めてデイパークこちら紹介していきたいと思います、はい、ではまずはこちらをご覧ください、どうぞ。Thank you.
当に。またでもこの曲ができたことでね、まだまだきっかけがこう深まったということで、また対マンもよかったらしてほしいですね。あと私今回のジャケットとか大好きなんですけど、イラストがさ、めちゃくちゃ可愛くないですか？そうなんだ。CD どっかありますか？エアカアキラさんに今回イラスト描いていただいてます。これさ、ちょっとさ、開けたいですけど、もう先に開けてもいいですかね。あの開封の儀したくないですか？しようよ、ね、ちょっとみんな開封の儀、みんなも開封してんじゃない？え、わからないよ。待ってよ、もう発売日も、発売日もまあまあ後半なんですけど、でもね、多分ね、何回か何回か持ってる人もいるから、確かに、そっか、一緒に一緒にしようよ、開封の儀を、ね、保存用一つ紹介封していただいて、はい、じゃあうちらはちょっとこのさ、一番豪華なやつ開けちゃおうよ。いいですね。こちらは電波塔会員限定になるんですけれども、はい、今もまだなんとギリギリ受付している超豪華版です。初回超豪華版、キラキラですよ。すごいインディーカーグローみたいなね。開封の儀はじゃあ赤の CD、なんてなんてトレンディングカード、多分違う、キラしたカード、トレーニングカード、ね、トレンディングカード、じゃあ開けようかな。ちなみに超豪華版は開けるとまず、すごい100点、並べ方、天才が並べたんだろうね。可愛い、みんなの顔がいい。顔も可愛い。ハンバッジ外してもしてる。これツイッターのアイコンだ。確かにツイッターのアイコンハンバッジになってる。これで今日から君もね、つけるか。なりすまし。ご質問ツイッターなりすましはダメから。君もなりすまし。それだけ、それだけ。まだ。わ、すごい。押しておきたいみたいなのありますか？私、味方せずにはいられない。あ、出た、好きだよね。
はどうしても一緒にやりたい。そうだね。めちゃくちゃ。断るごとに、私入れて味方せずにはいられない。どうですかね。いや、しかもさ、MC ライブの会議してる時もミリーさん真っ先に味方やりたいって言って、多分皆さん喜ぶと思うんですけどね。いや、喜ぶ気持ち。ね、突然の味方大丈夫かなみたいな話をね、してたの覚えてる。そう、あの、この MC 版にはさ、スタジオレコーディングの映像入って、みんなと歌ってるから、みんな見れる。そうだよ、そうだよ。みんなからの歌割りを少し。でも歌割りがあるから、あと振り入れだけ終わればできる。あ、そうですよ。そうじゃん。待ってまーす。これはできるかな。これは。エブロリンは？そうですね。私 DNA とかがツアーのね、東京でも初披露させてもらったんですけど、本当にね、ここまでがっつりやるっていうのがね、レパグミックとしても初めてだったから、私も、ね、初めてレコーディングして、結構あのポエトリー撮るときって、決められた部分をなんかそのパートごとに撮るっていうよりは、あのザーッと、ね、ポエトリーをぶち続けていって、で、よかったあのパートを振り分けてもらうっていう感じ。続けて、でちょっと甘噛みしてメロリンさ、そのさ、ポエトリーのところ気持ち入りすぎてさ、東京公演かなんかの映像上がってるんですけど、ってなんか最後たくさんたくさん幸せだって覚えた。え、うふま、それは歌詞なんですか？歌詞じゃないです。なんか息切れちゃったように気持ちが伸びすぎたら息切れちゃった。びっくりした。お前が言ったんよ。でもすごい綺麗な顔で歌ってたよ。あの言葉一つ一つにね、なんかファンの方もすごい救われるって言ってくれてたから良かったなと思いますね。そうね。アオニャはどうですか？アオニャは実はプリンセス電波パワーシャインオンがなんかすごい今でも覚えてるのが、最初に聴かせていただいたとき、仮歌を聴かせていただいたときのことをめちゃくちゃ覚えて、なんか、もっと新体制になって、最初の頃にレッスン場でみんなで集まってて、なんか突然さ、ミュージカル調の曲を流されたもん。いや、なんか思い出しました。なんかスタジオで、でもその時はまだ歌とかなくて、あ、そっか、ただ、なんか大体こんな感じみたいなのを、そうそうそう、いきなり大学で流されて、マジでもうめちゃくちゃびっくりしたんだけど、あ、それがあったのね。そう、でもなんか、あ、こういうのが電波グリーンなんだっていう。いや、でもなんかブリデンの、これなんかすごいアオニャンの印象ある。本当。歌いました。確かに。サビの入りとか。なんか最初は武道会って言ってて、みたいなこと言ってませんでした？なんかね、武道会？天才だよなって。あれよ。天才しかないね。
もちろん大好き。そうなんですよ。なんか新芽ってよく言われてて、うん、あのなんだろういいデコボコかな。ああ。そうなんかアニメのキャラクターみたいな。確かになんかね、でもそれとはなんか性格なんて言うんだろう。ペロリンがこうオーラ引っ張ってくるよね。しょうがないなみたいな感じのね、あの感じすごいアニメっぽくて可愛かった。そうなんですよ。なんかすごいバランスが良くて。ね、あの同期のメモちゃんともこうやって一緒にね活動メモペロとしてもできてよかったなって思って、うんねうん、あと今回 MV とかそういうメモペロだけじゃない電波組ももちろんそうなんだけどミュージックビデオが収録された DVD が初回限定版入ってるんですよ。わあ、改めてやっぱまとめてみると感動するよね。すごい良いのでみんなちょっと改めて見てほしい。そうですね、ちょっと特に推しのベイビーベイビーめっちゃいい曲だよね。大好きやん。めっちゃ可愛かったよ。あれ天才の天才やん。そうなんですよ、あの監督のズミさんが本当に天才すぎて。ズミさんすごいよ。ズミさん何でもできるからね。MV 撮って、あの掃除作ってセット作って写真も撮ってついでにグッズも作って俺グッズ作っといたんだよって。そうびっくりするのがあのユージンくんと、うんうん、あの MV のなんか科学的技術がもうジミさんの手作りとか。そうなのあれ。私なんかああいうスタジオなのかと思った。違うんです。あれなんか結構ゴミとか発泡スチロールとか。ゴミっていうか発泡スチロールとか。確かに。ペットボトルのキャップとかを。空き容器とかね。そうそう。使ってたから。なんか自由研究みたいな感じで。自由研究。よく見たの宿題みたいな、ね。大人のね。ゲームですね。はい、じゃあここでデンパークがリリースされた先駆けたあの行われたゼップツアーの様子ちょっと振り返っていきたいなと思うんですけども、ちょっとね延期とかがいろいろありまして4月からスタートいたしまして7月の8日大阪でファイナルを迎えたわけでございます。千秋楽終わってなんかでも結構経った気がしちゃってる。え、わかる。なんか最近なのにね、だったっけみたいな、うん、今いつだっけ、まあね、もう2日だから。でも2週間タイムスリップしてる。大丈夫、今は2週間経ってないよ。なんかでも2ヶ月前ぐらいの出来事みたいな。そう、わかる気持ちなんですよね。最近と最近だけど、最近だけどね、先月、でも今月か、今月の形だから。まだ2週間経ってないから、みんな落ち着いて戻ってきて。でもツアーできて本当に良かったなと思ったのが、ツアー通すたびにライブどんどん楽しくならなかった。わかる。でちょっとずつ余裕とかも出てきてね、結構こう曲の中でさみんなでこうふざけ合ったりっていうシーンもどんどん増えていき、うん、大阪公演では大変なことにね。そうだね、ありましたね。何名古屋あたりぐらいからね、結構皆さんすごい発っちゃってる。確かさ、交換ペンブックとか初体験が結構フリーでできるところが多くて、なんかそこをねやれないフリーでモデル対決みたいなのしたりとか。え、どんな感じだったの？え、なんか伊藤くんがセットのドラム缶でなんかあのポーズ取ってたから、そんなんじゃダメよって。そう、なんか見せつけてくれてた。自分のことやったら全然知らなかった。びっくりした。ちゃんさ、東京公演見てくれてたでしょ。どうだった？楽しかった？楽しかったよ。楽しかったよ。すごい楽しかったし、なんかあのなんか私が言うのも何なのかなと思うけど、うん、みんながめちゃくちゃこうレベルアップしてたというか。うん、まあやっぱ私あのあんな俯瞰でね。初めてデンパドミンクのライブ見たっていうのもあるんだけど、やっぱデンパドミンクのライブってめちゃくちゃ楽しいんだなっていうのがね、改めて肌感で分かったというか。あとね、そのドキロクパレードがすごい良かった。その多分東京公演だと DNA の後にやったのかな、うん、だからその DNA もすごくやっぱ響いてたじゃない、会場に、うん、からのドキロクパレードがなんかまたいつもと違う一個特別な曲に聞こえて、うん、なんかね、ちょっとあれなんか昔の話しちゃうけどさ、その独白後の WWE はさ、聞こえ方が違うっていうのが、はいはいはい、そういうのがあったんだけど、なんかちょっとそれを彷彿とさせるような、なんかいろいろなツアーを巡ってきてからのあの、ね、あの独白パレードのあの底抜けの明るさの楽曲っていうのはまたなんかね、一味も二味も違った。確かに、よかったよ。よかった、ありがとう。さすがです、アミリンさん。うちらもやってて、その回
感覚はなんかなんとなくあったよね、東京でね。そうだよ、ね、でも本当にドキドキパレードを最初披露した時とか、ツアーでね、やってきた時ってすごい難しくて、で、ドキドキパレード、まあ、どうやって今ね、どうして今こういう曲を歌ってっていうのもみんなでいろいろ話し合いながら自分の中でもね対話してっていう中だったから、やっとツアーがねもう終わって、ドキドキパレードが自信持って、なんか積極説得力がある形で歌えるようになったなって思う。今ちょっとこんだけ喋ったらやっぱみんなちょっと見たくなってるんじゃないかなと思って、実は6月11日に行われた電波組ウィーク ZEP ツアー2022、お前ら電波区まで行くんだろ、ノリヤー、こちらなんと ZEP ダイバーシティ東京の映像を特別にお見せしたいと思います。それでは皆さん行きますよ、どうぞご覧ください。¡Gracias!
降りたら目の前にファイスのお二人が歩いてて、初めて見た芸能人ファイス。わかりやすいね。それなんか頑張れると思った。あそこにいらっしゃるんですね、ファイスさん。初めてか。びっくり。ああ、そこに来てくれた。こちら収録されております。衝動的 SKSD そして電波セーバーのライブ映像を、ね、見ていただきました。全部見たい。ね、本当欲しいわ。欲しいわ。みんなぜひぜひね、あの大阪でも。これやると騒ぎすぎてしまう。近所で怒られるかもしれないけど、あパチパチパチ。素晴らしい。はい、電波組ミックのライブが、ね、気になったらどうしても見に行きたい、私もこの暑さを体験したいという方はなんと10月から全国ツアーが決定しておりますので、詳しくは電波組ミックの公式ホームページやツイッターなんかに、ね、お知らせ出しておりますのでチェックしてください。よろしくお願いします。お願いします。はい、本日リリースの電波組、あの超豪華初回限定バンドで、さっきあの、はい、開封の儀しちゃったんですけれども、ね、あの改めてオフィシャルファンクラブ電波党会員限定のスペシャルバージョンのこともね、ちょっとお話ししていきたいなと思っております、はい、いやこちら電波区のね、あ電波区はそう、うん、電波区のなんかねイントロとかも加えてプラス、うん、フューチャーデイはテンスベストっていうことで、2011年から2021年までのありとあらゆるフューチャーダイバーが収録されています。これ、うん、2011年ってことは大変なことになりそう。アストロホールです。アストロホール。で、まあ、でも歴史を追う上でやっぱこの、ね、外せないですからね、フューチャーダイバーっていうのは。やっぱ一番歌い継いでいる曲だからね。うんうんうん。それがもう全部入りってわけね。全部入りです。なんかわかんないけど、だってもう、もしかしたら今からじゃ入手困難な FD 音源とかあったりするかもしれないからね。あると思う。わかんないけど。なかなか聞く機会ないかもしれない。こんなバージョン存在するかみたいなのがもしかしたらあるかもしれんから、ぜひあのコレクターとしても持っといて、そうないんじゃないかなと思うで。ちょっと私も10年ぐらいを経て、ちょっとなんか自分のパートのところで、今10年後だからこんな感じで歌ってみようかなみたいな提案して、実は再録した時とかにちょっと変わってるとことかあるんですよ、ビヨンスが。ちょっと大人になってるみたいなとか、そのところはやっぱちょっと聴き比べてほしいですよね。私でも FD 何回歌ってもなんかやっぱ昔のみりんちゃんみたいな感じになっちゃう。みりんちゃんすごいな、なんかね、音源やってきた時に、え、みりんちゃんも取り直してないんですかって取り直してるんだけど、なんかやっぱりあの時のその、まあ、レコーディングの感じとか、まあ、ライブでずっとやってる感じが抜けないから、やっぱレコーディングとライブってちょっと違ったりするじゃん、声の出し方が。レコーディングに持っていけなくて、なんかライブのままやっちゃうというか、だからなんかね、FD は不思議。みりんちゃんでもね、CD 音源とか。あ、本当に？うん。でもみりんちゃんのそのなんかライブに向けての、できる限りライブでエモくなっちゃって、ついやりすぎちゃうけど、でもやっぱり、の人は CD 音源聞いてくれてるから、なるべくライブでも CD 音源をやることが大事みたいなのを結構最初に言ってたのよ、アイドル始めた頃に。おいしいですね。で、なんか私はそうなんだ、アイドルってかっこいいって思って、なんかそれからはあんまりフラーとかやんないしようとか。あれ？でも私はごめん、今揃えたことを完全に忘れてました。ごめん、いいこと言ってくれたね。フラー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 、よく見る気がする。特典が盛りだくさんなわけなんですけれども、特にブルーレイディスクにはミュージックビデオに加えて電波組ミックのスタジオセッションが
収録されております。これみんなでね歌いましたね、スタジオセッションしましたよ。緊張しました、ね、緊張したもんね。ちょっと緊張しました。もう歌うだけっていうだけでもう硬直しちゃって、そう。でもペロさんはすごい動いてて偉いなって思ってたけど、なんか揺れすぎてさ途中で曲止められてた。一旦ねペロリン揺れ NG 出てたからね。でも偉いなって思いながら、もう全然体が動くの偉いことだから、そう。でもさ、あの収録の後さ、できたやつ見たらさ、ペロリンが揺れなくなったことによって、今度私が揺れてくるから。あいつの揺れが。やべ、ペロリンってカモフラージュされずに、私がめっちゃ揺れてるってなってじゃーんってなったけど。私の次に揺れてたんで。そうだったの。ちょうどね、揺れ同士だったんだけどね。はい、ちょっとこれ、あの、限定版の、その FC 限定のやつを買って、入れないと入れないんだけど、じゃあ限定だから、じゃあでも今日発売日だからさ、ちょっとだけみんなに見せちゃおうかなと思って、あれだよ、ちょっとだけじゃあ見たいでしょみんなもね、揺れがじゃあお届けしたいと思います。スタジオセッションバージョンです、どうぞ。皆さん準備いいですか？お水とか飲まなくて大丈夫ですか？
こんな感じで、はい、それでは今回のね7月20日にリリースしましたアルバムの中にも入っております。ここまでね皆さんお付き合いいただいたということで、プレゼントの気持ちで心を込めて歌いたいと思います。それでは聴いてください。プリンセス電波パワーシャイオン。自分でできるってね、提案してくれたからね。私行けます。
お話しさせていただいたんですけど、新体制初めてのアルバムということで、私たちのね、気合い、そして新たな歴史が詰まった1枚になっておりますので、ぜひともたくさん聴いていただければと思います。お願いします。お願いします。そしてリリースイベントもたくさんありますよ。そうなのよ。あと明日の21日はタワレコ渋谷さんにて、はい、ツーショットチェキが取れるリリースイベントがあります。こちらの衣装は何でしたっけ。はい、みんなはプリデン衣装を着ます。みんなはそう、私はデモペロ衣装を着ます。申し込んで、そうね、あの龍神くん衣装のキャロラインさんが作ってくださった可愛い衣装をやっぱりね、ファンのみんなにも、やっぱ見てほしいっていうことで、ちょっと私あの衣装着たいんですよ。そうだよね。交渉してたの。そうなの。すごい。また自ら志願したんですね。もしかしたらちょっとね、うちうちでファンの人増えるかもしれない。レギュレーション高いんじゃない？あ、それがみんなと同じレギュレーション。それはそう。ありがとうね。21日、私も緊急なんですけども、参加させていただくということで盛り上げに行きたいと思います。はい、じゃあみんな遊びに来てください。そして、22日はオンラインお話し会がありまして、こちらは受付がね、終了してるのかなと思うんですけど、はい、23日はなんとリリベ。これなんかふわっとしてなかった？まだね、場所内緒にしてるのよ。みんななんか匂わせてる発言しか知らないんだけど、昨日は夕方ぐらいに都内某所のなんか青にゃんが好きなとこでやるよって言ってたで、ラベルみたいな。なるほどね。なんか海の近くっていう話だったけど、もう言っていい、言っていい、ダイバーシティにて、ダイバーシティフェスティバル広場、ガンダムのところですね。イエーイ。18時からリリベを行います。ガンダム広場？そう、ガンダムがあれ、ただのガンダムじゃないんだよ、ユニコーンガンダムなんですよ。そう、違うのか。ユニコーンガンダムのところで、これもね、ちょっと歌うかも。おステージあるし、でもメンバーはこれ、このそうね、だからうちらは必死にやる。待って待って、リベンジしなよ。そして24日はヴィレッジヴァンガード渋谷本店さんにて CD ジャケットのあらお渡し会、サイン会があります。いや、すごいリリーベ、いろんな種類のイベントがあります。そう、CD ジャケットのサイン会リアルでやるっていうのめちゃくちゃ久しぶりで、結構オフラインが多かったかな。オフラインでやったこと、めっちゃ楽しみですね。通知機とはまた違う、いろいろ話せたりするからね。そう、4日間もね続けてリリベがあるので、皆さんね、ぜひ来てくださると嬉しいです。お願いします。お願いします。そしてテーパーク発売記念としてテーパーク T シャツがですね、発売が決定いたしました。発売情報では、そうなんですよ。こちらはですね、白とですね、黒の2色、違う2種類がございます。あ、そうです、こちら。あ、そうです。こちらたちのね、T シャツはですね、なんと受注生産限定の T シャツになっておりましてですね、受注期間は今日から7月31日までとなっております。もうすぐじゃん。そうなんですよ。詳しくは、トイズストアのチェック、サイトをチェックしてください。こちらは白で、今の画面に映ってるのが黒バージョン。かっこいい、かっこよい。ぜひぜひこちら持ってるとレアでいいじゃん。生産ですのでね、何とぞお願いします。そして今日ね、ビジュアルが公開されたんですけど、日清食品パワーステーションリブートデータグミンクのね、オンラインライブがございます。日清さんとお仕事できるの、なんかあの私ね、入ってからは初めて。そうだな、あのツアーは年前かな。もうね、最初の武道館の時までの
そうか、カップヌードルツアーっていうのをね、ね、私ネパグリーク回ってたんですよ。そうそう、それ以来、ね、日清さん再来ということで、ありがとうございます。お邪魔します。ありがとうございます。13はい、はい、そうなんです。みーちゃんもね出てくれますし、出ます。オンラインチケットは発売中ですので、ぜひぜひゲットしてください。お願いします。そしてですね、まあ、一番ホットな情報というか、お、はい、ネパグリーク全国ツアー2022デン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 ツアー。おー、2個多いな。2個ぐらい、なんか2個多かった。今のを考えたくて、考えたんだ私。デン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 、多いな。多いですよ、多いな。夢はありますけどね。もう薬の投与が予期されてます。口ではもうないの、なんかちょっとルビナとか考えたいね。そうだね、みんなでちょっとそこは会議したいと思いますけど、点を9個並べましてね、2票しか感じない全国ツアーが決定しております。はい、これなんかね、チコリンのジョブシー選考がスタートするって。7月21日、明日から MC 選考1次選考がスタートしますので、電波放送のあなたは申し込めますので、ぜひとも皆さん、全国ツアーお待ちしております。待っております。Yeah.